ホロホロなんですよ、これが。はい、どうもー、キュアレモンでーす。乾杯。ということでですね、今回私4本目の撮影になりました。もう限界が近づいております。ということでですね、あれなんです。何をしたっけ、これ。というか、何をやってない、これ。終わりに近づいてるんだ、私が。スープを飲みたい。あったかいスープね、自分のために作った。もう寒くなってきたじゃないですか。だからこれ、長ネギ。長ネギってほら、カゼインとか言うじゃないですか。この長ネギを使ってめちゃめちゃ美味しいスープ、クタクタスープ。これもね、鍋使わない、レンジでできるんです。なぜかというと、僕が酔っ払ってるからレンジ調理しかできない。長ネギのクタクタスープを、飲んでですね、明日も元気に頑張りたいと思います。リュウジのバズレシピで、これはね、よく洗ってください。で、これね、よく洗いポイントなんですけども、ここはもちろんなんですけども、青ネギのこの間ね、ここら辺は重点的にやっちゃってください。あの、いつもなんかシュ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 とかやってるんですけども、今回は小口切りです。あ、ちょっと待って、俺の手のスピードにあの切れ端がついてってない。めっちゃ早くない？酔っ払ってるとね、手がめっちゃ早く動くんだよね。はい、小口切りができました。青ネギのところも白ネギのところも全部入れちゃっていいですからね。絶対に風倒すスープって言ってるんですけど、青ネギがめちゃめちゃ入ってるからね。水 200cc、 白だしですね、大さじ1と小さじ1だから小さじ4杯ですね。で、今から小さじ半分入れます。それだけだって。で、風邪ひいた時とかね、これおろし生姜とか入れたらいいですよ。7分チンするんだって。見てください、これね、ラップしたのはこう外側からファッと開けるんですよ。手前から開けてしまうと手前上下ブワーってなっちゃう、まあちゃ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 ってなりますんでね。長ネギがほら見てください、見るからにトロトロでトロトロトロ。で、今回はスープ皿に7分も加熱してるじゃないですか。ホロホロなんですよ、これが。まあ元気な方は あったということで、酔っ払いでもできるレンジで作るクタクタ完成です。ということで、いただきましたので、いただきます、いただきます、いただきますよ。あー、これはうまいわ。柔らかいのはね、あの白いとこなんですよ、ネギの締めですね。この僕のクタクタの心を、このクタクタスープが癒してくれる。これは優しい。お酒飲む気がなくなります、これはね。どちらかというと二日酔いないのみたい。シャキシャキのネギがホロホロになって、すごくね、柔らかくなって、すごく飲みやすい。すごい酔っ払いしたね。これ締めを食べることになって、だんだん酔い冷めてきたもん。これ酔い冷めてきたので、ちょっと酔いたします。風の時とかすごいですよ。ということで、今回はもう本当にありがとうございました。このチャンネルは皆様のいいねとか、いいね、高評価っていうので僕は生きておりますので、その点はもう本当に、うん、もう生きさせてください。もう閉めていいよ、うん、閉めちゃう。じゃ閉めます。ありがとうございました。温かいスープを私に、私にね、なんだっけあれ、これもうその元ネタさえも忘れちゃったんですけど、熊の実ね、熊虫、うん、そう、クマムシ。